日高本線、向川駅から日高町駅までを結んでいた、旧国鉄富内線ですが、1922年の開業当時は、北海道工業鉄道という企業が運行する私鉄でしたが、1943年に戦時買収された経緯があります。そんな路線名のもとになった富内駅に行ってみたよ。右折します。今までは猿川沿いに南下していましたが、分水嶺になっている正面の丘陵地を越え、向川沿いに向かうよ。対向車もいないのどかな道路です。道なりに曲がると富内の集落に入ります。この木造駅舎は1986年に廃止された後、2001年には登録有形文化財に指定されたよ。されているだけあって、きれいに保存されていたよ。では、駅舎内に移動しましょう。備品は映画ポッポ屋の撮影にも使われたそうです。窓口も現役当時のまま完璧に残っていますね。運賃表が掲げられていますが、よく見ると、
富内駅自体が掲示されており、個別駅がないため、これは個別駅のものだと思われます。ホームに出てみましょう。ポイントを操作する点滴機操作所も残存しています。1986年の廃止時点で、単式ホームしまし、ホーム複合型2面3線を有する列車交換可能駅でした。富内線の旧保別町内にあった栄豊田駅、保別駅の駅名表が移設、保存されていました。ほろけし駅方面のホームターンです。腕儀式信号機もありますね。正面左手の施設は何でしょうか？二人乗りのトロッコが置かれていましたが、完全に錆びついており、稼働可能状態にあるとは思えませんね。では、Uターンして戻りましょう。富内駅が1923年11月11日に開業した当初は、瀬戸内駅という駅名であり、1943年に行われた
戦時買収の折に解明されたそうです。こちらのアングルから見る駅舎も良い感じですね。島式ホームに上がってみましょう。やはり良い感じですね。ここにもトロッコが置かれています。富内駅の駅名標が残存していますが、93番線は埋められていました。保別駅方面のホーム端ですが、もう少し奥まで歩いてみましょう。こちらにも腕儀式信号機が保存されています。ここにももう一機ありますね。おや、
こんなところに、マスドライバーがありますね。これは、宇宙飛行士の毛利衛さんのアイディアをもとに、宮沢賢治の銀河鉄道の夜をイメージしたものだそうです。なぜ、そんなものがあるかというと、廃止当時の保別町長のアイデアで、駅跡が、富内銀河ステーションとされたからのようです。無論、これで地球の引力圏から脱出することはできません。さて、ぼちぼち戻りましょうか。少し雲が秋っぽいものになっていますね。切り欠き式になっている旧貨物ホームに旧型客車2両が生体保存されています。
35、26、おは、33568の車内を見てみると、テーブルや椅子などが置かれていますので、ライダーハウスとして使われていたのでしょうね。もっとも、例のコロナのせいで、営業しているかはわかりません。向かいにあるのは、富内生きがいセンター、福寿荘で、日帰り温泉もあるそうです。文化財指定を受けているだけあって、実に良い感じで保存されている駅跡ですね。それでは、次の目的地に向けて進発しましょう。